明日はみんな大好きディズニー。こんにちは、ももかです。はい、 ASMR。 はい、まあ触り方はまだね、そのスクイーズ世代ですね。というわけで、これは全く今日は関係ありません。こちなみにひなたちゃんとおそろのやつですね。はい、まあおそろっていうか、私が強制にこれをプレゼントして、まあおそろにしたっていう、まあおそろにまあさせたやつですね。はい、というわけで皆様、まあなんとなくこの感じで、まあ今日はどんな感じなのかなってわかる方も多いと思うんですけども、まあサムネとタイトル見たらわかってると思うんですけども、なんと私ももか明日ディズニーシーに行きまーす。というわけでですね、なんと以前もディズニーランドに行ったんですけど、その時ちょうど入場制限してる時だったんですよ、ディズニーランドが。その時の入場制限が5000人の時だったんですよ。なので、めっちゃガラ好き。めっちゃガラ好きで、もうほぼ乗り物5分とか10分とかだったんですよ。で、もうその時ディズニー行った時も最高って思って、あ、ちなみに概要欄にその動画貼ってあるんですけども、もう最高、もうこんなの普通のディズニーに行けないよ。この機会も今回1回だけなんだろうなって思ったら、なんと、またまたですね、うちのおとぴーが、抽選に申し込んでくれてて、なんと当選しました。しかも次はディズニーシーで、なんと今もちょうどまた入場制限5000人の時ということで、なんと5000人の時のディズニーランドとシーを私ももか楽しめちゃうことになりました。すごい、自分で言うのもなんだけど、すごい強運の持ち主だと思う。ちなみに明日は平日なんですけども、横浜の開校記念日ということで、横浜市内の公立学校開校記念日でお休みでございます。だから横浜市民じゃない人からしたら普通の平日ってこと。まあいろんなね、各地域によってそういう休みあると思うんですけど、まあ我が町横浜は明日が開校記念日でございます。はい、というわけで本日は前日の夜ということで、明日の準備をしながら、まあ洋服とかも紹介しながらちょっとね、準備していきたいと思います。それでは行ってみよう。で、前回ディズニーランドの時も前日準備の動画撮ったんですけど、今回はまず明日着ていくディズニーシーのコーデから紹介していきたいと思います。まあ皆さん、シーといえばまあトイマニっていうイメージある方も多いんじゃないでしょうか。ということで今回の私のファッションのイメージはですね、まあうち普通にトイストーリーめっちゃ好きなんで、まあちょっとトイマニっていうか、まあ、トイストーリーをイメージしたファッションっていうか、それをイメージしていきたいと思います。これ香港ディズニーに行った時にゲットしたカチューシャなんですけど、これジェシーなんですよね。で、ここのリボンの部分が取り外し可能で、で、このカチューシャをまず買って、で、これ別売りでこういういろんな種類のリボンがね、売ってたんですよ。アリエルだったり、イッツ・ア・スモール・ワールドをイメージしたやつだったりとかね、すごいいろんな種類あったんですけど、その中で私はすごいジェシーっていうかトイ・ストーリー好きだったので、ジェシーにして、これ裏こんな感じでピンになってるんですけど、これをこのミッキーの上のこの部分にこうぶっ刺して使えるってやつですね。だからこれを2個とか買えば、こう好きに日によって変えたりできるっていう最高のやつですね。だからこれをつけて明日は行きたいと思います。髪の毛も今日ね、ちょっと新しく巻いてみたんですよ。いつも先だけ巻いてたりしたんですけど、ここもちょっと巻いて、なんかこういう感じにしてみました。ずっとやりたかった感じ。ここがこうなってる感じ。明日もこの髪型にしていきます。だから上は本当にこんな感じでいきます。というわけで明日ですね、ディズニー行く朝に GRWM の動画もね、撮るんですよ。Get Ready With Me みたいなやつ。なので、それもね、また、まあ、これをやってる様子とかも多分映ると思うので、ぜひ、ね、気になる方はお楽しみ。で、着るものなんですけど、まずトップスはこちらですね。まあ、これはちょっとあんまトイストーリー感ないんですけども、こんな感じの、これ GU でゲットしたニットカーデでございます。こんな感じで横にこう胸元にポケットが2個ついていて、こんな感じのちょっとタイトな感じのピッチリした感じのやつですね。伸びます。これめっちゃお気に入りでよく着るんですけど、これを着て、で次ボトムスでこれですね、この白のパンツ、これもまた GU でゲットしたやつだね。これこの GU のジーンズ、ホワイトなジーンズですね。これちょっと裾を直ししてもらったんですけど、こんな感じのジーンズ、
そんなピチッとしてないタイプのジーンズですね。これを着ていきます。だからこれをこうインする感じですね。ちょっと大人っぽい感じで、それに、まあ、このベルト、グリーンのベルトですね。これも自由、これはちょっとどこで買ったか忘れちゃったんですけど、こういうホックタイプになってるベルト、これをつけます。確かワンウェイとかだった気がします。まああのシーということで、ちょっとあの海辺で夜になると涼しくなってきたりしそうなので、寒かった時用に一応こちらの G ジャンも持っていきたいと思います。これも GU ですね。GU コーデみたいになっちゃってる。でこれ結構ね、形が可愛くって、袖がボリューミーになってる感じで、ここもなんか丈がちょっと短めの感じなので、まあ、そんな感じのやつです。というわけでこれ持っていきます。で、まあ、靴下はまあどうでもいいんですけど、このアディダスのやつで、靴もアディダス、なんか同じようなのばっかり。こちらのね、白ホワイトのちょっと水色のラインが入ったスニーカー、これアディダスの履いていきます。で、アクチュトリーはこちらのハートのネックレス、これセブンズだったと思います。このハートのネックレスに、この指輪、この指輪ですね、この銀の指輪、これを薬指につけていきます。で、リュックがこちら、じゃーん、こちらカリフォルニアディズニーでゲットしたウッディのリュックでございます。はい、こちらラウンジフライのやつですね。これ他にもいろんなね種類があって、まあ、バズライトイヤーのバズとかもあったりもしました。こちら超可愛くない、これこんな感じで、後ろこんな感じで、なんか日本でもちょいちょいこのラウンジフライのやつ売ってたりするらしいんですけど、今のところ日本でこのウッディのやつは見たことないんですよね。なのでこちらめっちゃお気に入り。でもね、あんまこれ外でこれしょったりできないじゃんね、あんまり。だから今回ちょっとせっかくなのでしょっていきます。まあなんか結構これからね、ディズニー行くときはしょいたいなって思ってます。なんか楽しみ。これで絶対トイマリの前で、しかも空いてるから、こうやって写真撮影する。はい、そしてこちらですね、ちょっと忘れてたんですけど、こちらのアップルウォッチも持っていきたいと思います。これちゃんとミッキーにしてありますから。これね、何時何分だよって感じでたまに喋るんですよね。こんな感じで持っていきます。というわけでファッションは以上でした。ではね、ちょっとカバンの中身を紹介していきたいと思います。まあ、うちあんまりね、物を持っていかないタイプなので、まあ、お財布、スマホ、充電器があればなんとか生きていけるタイプです。で、ももかけは小学校くらいまではポップコーンバケットを結構家からあるのを持ってったりしてたんですけど、もうね、うちが持たないってことで、あの全部結局持ってるんだけど、最終的にパパかママが持ってるみたいな感じで、あのママとパパが嫌だって言い出して、で結局今現在普通にレギュラーポップコーンを買うようになりました。なんかね、レギュラーのポップコーンのケースみたいなのも売ってるじゃないですか。あれもね、1個持ってたんだよね、確かって思ってます。でもそれも使ってません。はい。結局ね、あの家族でレギュラーポップコーン買って食べて、でいいじゃんってなって、必要ないよねってなってね、最近は全然買ってません。まあ一回最後に買ったのは、本当久しぶりに買ったんですけど、ラプンツェルのあのこのランプあるじゃないですか、こうやってあげるやつで、うちラプンツェル大好きなんで、それだけはちょっとさすがに買ってもらいました。それは普通に映画館、家で映画見るときとかに食べてます。では早速ね、紹介していきたいと思います。じゃあまずちっちゃいところから紹介します。これなんと今回またトイストーリーが隠れております。こちら、じゃーん、エアポッド、はい、こちら持っていきます。これフォーキーですね。これディズニーストアでゲットしたやつ、めっちゃ可愛くないこれ。でもね、うち一回こうやってね、カバンにつけてたんですよ、こうやって。でもブラブラしてたらいつの間にかこういう状態でぶら下がってたの、もう怖すぎるって思ってね、それからこれは一切使ってません。ここの部分気をつけてください。で、次、まあ、女の命の串、これは本当に大事で、まあ、すんごい一気にダサくなるんですけど、このポテトチップスののり塩のポケットティッシュが入っています。で、次こちら、一応ここもディズニーをね意識して、ミニーちゃんのハンドタオルで、あとまあ今の時期大事なこちらのアルコールですね。これ除菌のアルコール、まあ多分ね、かどっかね、一箇所一箇所置いてあると思うんですけど、一応ちょっと持ってきますね、女子力高いので。で、まあちっちゃいところは以上ですね、まあ、すぐ取り出せるようなもの入ってます。で、次大きいところには、まあ、マスクの替えが一応入ってます。当日もつけていくんですけど、替えを持っていきます。で、次こちらポーチですね。リュックってやっぱいいんだよね、ちょっとしたポーチも入れれるから。これはあのニキのゴリラのポーチですね。ここゴリラマズルがでかいでかいだから、結構かさばりますね。これ後ろにリンゴが刺繍されてます。こんな感じ。これね、ノエノン番組さんとコラボして、なんか1万円ほのももに渡したらお買い物何してくるみたいな企画だったかな。その企画の時にこれね、ちょっとプレゼントしていただいたやつです。はい、めっちゃかわいい。
で、こちら中に、まずこちら。このちっちゃいポーチの中には、このコンタクトの替えが入ってます。これいつのだこれ。まあ、一応コンタクトの替えが入ってます。アトラクションとかでコンタクト飛び散っても嫌なのでね。で、あと、これね、マネージャーさんから誕生日プレゼントでいただいた、ジェラピケの鏡でございます。こちら。めっちゃ可愛いでしょ、これ。これ学校にも持ってってるやつ。で、これマウスピースケース。マウスピース外した時に入れるようなケースです。このハンペンみたいなのは、はめた時、まあ今はいらないんですけど、新しいのとかをつけた時に、最初に歯に合わせるために、これでね、噛み合わせするんですよね。はい、で、これリップ。こちらはロム&のリップなんですけど、これ私の最近出したおすすめのリップ5選みたいなね、動画で紹介してるので、ぜひそちらもチェックしてみてください。これ今日塗ってます。で、結構マウスピースをしてる時に歯に詰まったままね、こうやってはめたら虫歯になっちゃうので、ちゃんとこの歯型のこれ本当はね、開けると糸ようじになってるんですよ。だからここから出して、こうやって出して、で、ここで、切って使えるっていう、これ糸ようじです。糸ようじ。と、まあ、コンタクト用の目薬ですね。はい、こちらたちが入っております。まあ、絆創膏とかパパがね、全部持ってるので大丈夫です。はい、こちらポーチ以上です。で、次がこちら。こちら、まあ、お財布ですね。これ、アナスイのお財布です。これ、いつからだ？もう、中1、小 6？ これが結構使ってると思いますね。で、こちら、中には、まあ、パスモとか、和音カードとか、まあ、いろいろカードが入ってて、で、ここに一応ね、絆創膏が入ってます。はい。女子で靴ずれしがちなので。で、まあ、小銭は、まあ、小銭は、まあまあ、入ってますね。札が今、3000円ですね。はい、3000円でございます。ちょっと今ね、私、すごい貧血でして、マジで今、お金がちょっとないんですよね。はい。で、まあ今の時期大事な日焼け止めですね。これもももかのおすすめの日焼け止めみたいな動画で紹介してるので、ぜひチェックしてください。これめっちゃいい。まあ日焼け止め一応朝も塗ってくんですけど、なんか汗とかで落ちちゃったりしたら嫌なので、一応塗り直し用にも持ってきます。で、ラストが、はい、こちらモバでございます。まあ、こちらはね、4回充電ができるタイプのモバでございます。アンケアって読むのかな。エイケア、エンケア。で、こちらモスさんの写真のシールが貼ってあって、まあ、ケーブルが繋いでて、ここに猫バスがいます。ちょっとこれ大丈夫かな。やば、猫バスとかちょっと危ないかも。ミッキーに殺される。あ、こちらアンカーですね。アンカーのモバです。というわけで、カバンの中身は以上でございます。チャンネル登録してね。はい、というわけで今回はディズニーシーに行く前日準備というわけで、そのシーに着ていく服と持っていくものを紹介しました。いかがだったでしょうか。まあやっぱりディズニーに行く前日の準備ってすごいね、ウキウキするし、すごい楽しいですよね。で、あといろいろね、インスタ映え用に写真とか撮りたいじゃないですか。そういう感じでいろいろ服とかもね、考えたりするのもすごい楽しいですよね。多分ね、これからこういうコーデとかでね、ディズニー行ってる様子の動画とかはね、上がると思いますので、ぜひお楽しみに。というわけで、ぜひ皆さんのディズニーの準備の参考になったら嬉しいです。それでは皆さん、バイバーイ。楽しみ、いや楽しみ。